はい、本日は伊藤敦則投手、阪急オリックス、横浜、そして阪神タイガースとプレーしたわけなんですが、どこがね、やはりね、記憶に残っているかというと、やはり皆さん、こちらではないでしょうか。96年オフ33歳にて、テスト入団で阪神タイガース入りいたしまして、34歳から39歳までの6年間、タイガースのリリーフ投手として、獅子奮迅の活躍をしたピッチャーでございます。中継ぎのね、適性があったというわけなんでしょうがね、プロ10年目以降からはね、活躍は本当驚きでございます。伊藤投手出身は愛知県で、高校は中京高校、今の中京大中京高校ですね。高校時代は2年生の時にですね、アンダースローに転校、まあね、控えピッチャーだったわけなんですが、そのアンダースローのね、転校に伴ってこちらの当時の阪急ブレーブスのエース山田久志投手のピッチングフォームをね、参考にされたそうでございます。やはりね、当時アンダースローといえばやっぱり阪急山田っていう感じでね、手本とするっていうのはね、やはりね、当時のあるあるなのかもしれませんね。高校卒業後は福井工業大学へ進学、20試合に登板、12勝をマーク。4年の秋には金沢経済大学戦でなんとノーヒットノーランも達成されております。そしてですね、福井工業大学といいますと、こちら下野博樹監督がですね、2021年に27年ぶりにベスト4までね、進出した時にね、この巨漢がね、果たしてね、優勝した時に、ね、胴上げできるのかななんてね、記事があったのをね、思い出しますね。伊藤投手3年生の時はですね、五輪公開競技でありました84年のロスオリンピックのね、日本代表にも選ばれたわけで、一次リーグ突破がかかりますニカラグア戦にね、先発いたしまして、7回7奪三振でね、勝利を挙げ、そしてね、日本の金メダル獲得に貢献されたわけでございます。大学卒業後は熊谷組に入社、2年連続都市対抗に出場。都市対抗といえばやはり応援、こちらの熊谷の名物はしご登りの応援というのがあったわけなんですが、今はですね、休部になっているわけでね、この応援が見れないのはね、ちょっと残念ではありますね。そして迎えました1987年ドラフト会期、伊藤投手をですね、なんと阪急と日本ハムの2球団が1位指名競合、抽選の結果阪急ブレーブスへの入団が決まったわけでございます。今年入団1年目、この年はですね、実は阪急最後の年になるわけなんですが、20試合に登板、1勝4敗1セーブ率 5.69 の成績で、ね、ちょっと即戦力としては物足りない数字なわけなんですが、翌年からね、オリックスということで阪急ブレーブス最後のドラフト1位指名選手だったわけでございます。オリックスになりました。2年目、89年は24試合で5勝、90年は31試合で、この年ぐらいからね、ちょっとずつ先発が増えまして、7勝7敗1セーブの成績を残されて、そしてですね、91年には29試合で6勝12敗1セーブと負け越すわけなんですが、初のね、規定投球回にね、達するわけなんですね。順調にね、ステップアップしてきました伊藤投手、こちらは1992年西武ライオンズ戦でのピッチングでございます。この年はですね、26試合に登板、そのうちなんと25試合が先発と、完全にね、先発ローテーション入りしたわけで、8勝8敗 3.80 のね、成績を残されたわけなんですね。まあね、2年連続規定投球回数にも達するわけなんですが、ちょっとね、2桁勝利には届かず、先発投手としてはね、勝ち越しできないピッチャーだったわけなんですね。しかしね、この年はね、8勝のうちね、なんと今投げております、こちら西武戦をね、なんと5勝上げてるわけなんですよ。まあね、西武に強いね、ピッチャーだったわけなんですね。93-94と5勝の影響で登板数が激減、そしてですね、こちら水尾投手とのね、交換トレードで横浜ベイスターズへ移籍することとなったわけでございます。別のね、動画で水尾投手やってますがね、まあ水尾投手はね、このトレードでね、オリックスでね、開花したわけなんですよね。ちなみにこの二方、福井工業大学出身でね、ドラフト1位というところもね、同じわけなんですよね。そしてね、期待され、先発としてのね、働きを求められました横浜時代だったわけなんですけれども、移籍ね、すぐにね、左膝を故障したということでね、移籍1年目は19試合で1勝2敗 6.50 の成績に終わりね、奮起をね、した2年目はね、とね、膝はね、良くなったわけなんですが、わずか4試合の登板により戦力外のね、通告を受けたわけでございます。阪神にテスト入団いたしました伊藤投手、97年がもうね、膝が壊れたももういいというね、思いで投げて、なんと60試合に登板、8勝5敗8セーブ 2.67 とね、自己最高のね、成績を残されたわけでございます。そしてこちらは移籍2年目98年のピッチングの様子なわけなんですが、もうね、ずっとリリーフばかりでね、阪神タイガースの貴重なね、リリーフ陣のね、中にね、手はもういてはいなくては困る存在にね、なっていったわけなんで、この年は50試合に登板、2勝3敗 2.87 のね、成績を残されたわけなんですね。
この年は35歳、前年のね34歳からねまさかここまでね D リーフでね活躍するとはね誰が思ったことでしょう。これが伊藤投手のね投球フォームです。アンダースローというけどもちょっとね腕はね上から出るサイド気味っていう感じのねピッチングフォームですよね。やはりこの人もね先発より中継ぎでのね適性というのがあったわけなんでしょうね。そしてこちらはね99年の映像なんですが、ちょっとこれおまけ映像になるわけなんですがね、まずね野村監督田村投手をこれリリーフに出したら代打がですねこれ青柳が出てきたわけなんですが、このねワンアウト三塁のピンチを田村がねこう頑張ってね抑えるわけなんですよ。まあやっぱりね田村投手もね抑えでね活躍していた時期もありましたからね。またね田村投手の動画というのも他にね上げておりますので、よろしければそちらも見ていただければと思います。青柳選手というのはね懐かしいね、ヤクルト時代こういう三振ね田村投手いいですよね。そして野村監督すかさず次にスイッチしたのが伊藤敦則投手でございます。野村監督ってねこういうね細かい系統というのがね好きというか、まあ、得意ですよね。バッターは宮本慎也選手ですね。この年は59試合で6勝1敗 3.21 のね成績をね、まあ、3年連続ね中継ぎで成果を出されたわけなんですよね。ここはねこの宮本をね抑えたいところですよね。この年は36歳、チームのね投手陣の中では最年長にねなっていたわけなんですね。ワンストライクね、ボールを長く持って引っ掛けましたね。これショートゴロで見事にねこのピンチを切り抜けたわけでございます。そして2000年は37歳にしてなんと71試合、両リーグね最多の登板数を誇ったわけで3勝1敗、防御率ねすごいですよ 1.86。 そしてですね70試合以上登板、これはね投手のね最年長記録をね樹立されたわけでございます。まあねタイガースに拾ってもらったということからですね、鶴の恩返しみたいな感じでね羽を抜いては投げてるとね当時ねおっしゃっていたことがね印象に残ってますね。そして2001年、38歳のこの年も52試合に登板、6勝2敗、ここ防御率すごいんですよね、 1.79 とね2年連続1点台というのはね素晴らしいじゃないですか。本当にこの人はですね34歳からね本当進化を発揮した、まさにね大器晩成の典型的なね投手と言えるのではないですかね。そしてねこの年でねタイガース移籍から5年連続ね50試合以上のね登板をされているからね、またまたそこもねすごいですよね。そして2002年にはね星野監督にもなりましてね、若手の台頭などもありまして20試合の登板、勝ち負けなしに終わりましてね、この年をもちまして引退されたわけでございます。プロ15年間で通算成績は483試合に登板、56勝51敗、11セーブ、防御率 3.76 の成績を残されております。本日はドラフト1位で入団もトレードなどを経てプロ入り10年目に中継ぎとしてね遅咲きながら開花いたしました伊藤敦則投手でございました。最後までご視聴していただきありがとうございます。では